はい、皆さんこんにちは、どうもチルです。今回はですね、銀座の出勤前メイクを紹介していきたいと思います。ま、完成形がこれです。そうですね、まあ、新米ホステスということでして、適正かどうかはちょっとわかんないんですけれども、よかったらご覧になってください。では動画スタート。もう事情があってカラコンつけちゃってるんだけど、エンジェルカラーバンベシリーズのアーモンドつけてます。メイクの前にスキンケアだね。リセチカー、リセチカーを塗って、ザ・ボイボーイのオールインワンエッセンス、これでもうペペアペパーってやっちゃいます。朝はね、そんなに気を使ってないかも、スキンケアで。スキンケアが終わったらタオル取ります。今日は銀座に出勤なんですね。でもね、聞いて、私10月から入ったんだけど、10月中退入含めて全部で3回しか出てない。やばいよね、全然出てないじゃんって感じだよね。はい、まずはこちらですね、ズシーのマルチエフェクトメイクアッププライマー。銀座のお客様って若い人がたくさん来るっていうイメージないじゃんね。だからちょっと元気な女の子がいいんじゃないかなっていう勝手な予想をして、まだね、入って間もない感じなので、おしとやかすぎるのは良くないのかなみたいな感じはちょっとしますね。そうそう、言うてまだ新人ですから。新人さんはね、大物オーラみたいなのは出ませんけど、そもそも出ないから諦める。今日ね、普段だったらだいたい6時ぐらいに家出てヘアメイク行って間に合うっていう感じなんだけど、その前にね、今日ミーティングになってしまって、普段よりもちょっと早く出なきゃいけないから、多分5時半ぐらいに家出ないといけないんだよね。で、今4時前です。やばいんだが、もうそんなにやばくもないけどってぐらいかな。そんなにやばくもないけど、なんかゆーっくりはできない。悔しい。エイプリルスキンのウルトラスリムクッション21番。これね、結構ね、カバー力があって、かなりつくって感じ。だから、こういう風にちょっとまばらに、ちょっと塗った後に、&Bのスポンジですね。マットの質感とか、そういうのもすごいし、カバー力もかなりあるんだけど、あんまり毛ばくない素肌感を出したいなって思ってるので、スポンジで押さえながら使っていくっていうやり方ですね。なんか銀座で働いてる人とか見てると、超ツヤって感じの人あんまいないんだよね。ちょっとマット寄りだなっていう感じの人の肌が多い気がするんだよね。では次、コンシーラーはいつも通り、ナーズを使っていきます。ね、もうやばくない？めちゃくちゃ使ってんだけど、ほら。もう、すっかすか。でもね、もったいないのよ、高いから。私、もったいない量すごくってさ、コンシーラーうまいこと使い切る方法ないのかなと思って、とりあえず掘り出して使ってるっていう感じなんですけど、なんかいいやり方あったら教えてください。スポンジー。あの、メイク中にね、言うことでもないのかもしんないけどね、私さ、あれなんよね。思い出せない。そう、出勤前は必ず、私ね、酔っ払うと結構ひどい女なので、ヨーグルトとヘパリーゼ両方飲みます。あ、これ紹介してないね。これシーンで買ったものになります。2週間ぶりぐらいの出勤なんですけど、私。スタンスはちょっとずつ慣れてきたから、緊張とかはしないんだけど、なんか、気まずって思って、気まずみたいな感じじゃん。でも私も本気でちょっと忙しかったりね、もともとの予定が入ったりとかもする時があるから、入れないことはしょうがないんだけど。そしたらですね、次こちら使っていきます。ズーシーのフェイスパウダーですね。この粉、マジで優秀なの。皮脂とか、油分にめちゃくちゃ強くって、例えばさ、濡れ髪ワックス塗った時にすっごいベタベタするじゃんね。それをこのお粉でさーっとやるとサラサラに戻るの、これマジで。本当にめちゃくちゃ使える。まあ、要は、自分から出る油分とか、そういうのにも強いわけよ、言うたら。だから、お直しの時も必須だし、使う時もめちゃくちゃいいから、本当に超おすすめ。そしたらシェーディングをしていくんですけども、なんと中で割れてしまいました、リリミューの、シアマットシェーディンググレージュトーンになります。もう無理だろうから、ちょっと新しいの買うんだけど、その新しいの買うまでは、ちょっとこれで何とかしようっていう感じなんだけど、すっごい濃く発色するんだよね。混ざっちゃったから、全部。鼻は曲線を描くようにやっていきましょう。直線だと、なんかいわゆるクール系の顔になっちゃったりとかするから、女性らしいくするためにやっぱりここ曲線大事ですね。やっぱ飲み屋さん出勤だと割と明るいんだけど、蛍光灯の明るさじゃないの、もちろん。だからちょっと色味殺されちゃうのよ。女優ミラーとかね、ある人とかだったらライトオレンジっぽくしてやるのがいいかも。そうね。なんか唇荒れてる。唇が荒れてるんですけど、こちら使いますね。キャンメイクのブランプリップスケアスクラブですね。最初にやっとくわ。なんか後でリップ塗るときにね、なんか嫌じゃん。
このスクラブの声でなんかちょっと取れんのよ、なんとなく。唇のガサガサしてるのが。次、シェーディングブラシ。で、シェーディングをさらにしていきます。やっぱりね、Cグラムのやつだけだと、ちょっとね、濃さが足りんのよね。もう余分なところ、本当にいらないところを、この濃いところで、鏡に向かってまっすぐ見ながらやるのがね、すごいいいと思います。私の場合はちょっとね、おでこの生え際が四角いのがコンプレックスなので、こう丸くね、見せるために、ちょっと濃いめのね、シェーディングを入れていきます。では次こちらになりますね。ズーシーのハイライトフェイスパウダーの S01 番。ハイライトもね、やっぱりなんか、ギャル味がないようにメイクをしたいから、どうしても。で、言うては顔がもともとがギャルだからさ、なんとも言えないところがあるんだけど、やっぱギラギラ系をね、ちょっと抑えつつ、目元だけ、みたいな感じでやるようにしてますね。仕事ってさ、なんかさ、自分の好きを押し付けるものじゃないって思ってるの私。YouTube は結構自分の好きをアピールしてなんぼなものかなっていうふうにちょっと私思ってるんだけど、接客職業とかってさ、求められてであろうものをなぞってやっていくっていうのが私結構なんか大事なんじゃないかなっていう風に常日頃思ってるので、仕事の時は多少メイクは変えてますね。あ、眉毛イワグラムです。ちょっとね、眉毛は私いつもだったら細眉派なんだけど、ちょっとだけ太眉意識してやっていきます。若干ね。で、クリューブラシでぼかしていきます。コンシーラーをスキルブラシにとって眉頭を薄く見せる作業ですね。大事よ。眉毛の半分ぐらいまでこんな感じでやっちゃいます。で、その上から眉マスカラささっとやっていきます。うん、こんな感じで眉毛が完成しました。そしたら次アイメイクですね。リリミューのインザミラーアイパレットウィンターグレイになります。もうリリミュー様様。この動画撮影日がね18日だからあれなんだけど、リリミューのね新作のリップもう発売するの楽しみすぎて、これが多分公開されてる頃には多分ゲット無事にできてるといいなって感じ。今塗ったのはここです。二重の幅がベルト5ぐらいまで塗ります。で、そっからこの白色とこの色を混ぜてアイホールの方にねちょっと伸ばしていく感覚でやっていきます。で、さっき混ぜた色を涙袋の方にも塗っていきます。そしたらですね、ちょっと私はやっぱり丸めすぎるのでこっちの横幅が欲しいので、この横幅を出すためにちょっとだけこの色、ほぼこの色みたいな感じにして目尻の方に塗っていきます。オーバーな感じで塗ってって横幅をねこう際立たせていくっていう、これがすごい大事。そしたら次この色を指に取りまして、ちょんちょんちょんみたいな感じでアイホール全体にこのラメを入れていきます。これ結構キラキラしてるんだけど、細かなラメっていう感じだから全体に塗っちゃって全然大丈夫です。で、塗りまして、次いろんなところに影をつけたりします。キャンメイクの 3way スリムシェードライナーの02番。まずはこれで若干なオーバーライン、あんまりオーバーにしすぎてめっちゃオーバーしてるなっていう感じにならない程度、このぐらい、もうほんとちょっと。で、そのまんま涙袋の影を描いていきます。こうやって入れた後に下に向かってぼかしちゃうとクマみたいになっちゃうので、横に向かってこうぼかす感じ、爪とか指のこの隅っことかを使ってうまいことぼかしていきましょう。次、広角ライン描いていきます。こんな感じで広角ラインで、ここで指でぼかしながら影っぽくしていきます。何回か何回か繰り返しやっていくことによってこんな感じで影っぽくなります。これでね、陣痛短縮もできております。そしたら下まぶたアイシャドウもろもろをやっていきます。キャンメイクのシルキースフレアイズの10番。下やるときはね、これめっちゃ優秀。もちろん上に使ってもいいんだけど、下がね特にいい。こちらの色を取って、こちらの色も若干取る。混ぜた上でこの目尻ラインを、さっきのね部分ですね、こんな感じで入れていきます。そしたらこの色単体をさっき引いたやつをぼかしながら前に向かって前に向かって目頭まで描いていきます。ここはねちょっと細い筆を絶対使ってください。で、先ほどのこの色
を今度はちょっと大きめな筆に取って、上まぶたの目頭から彫りを深くするみたいな感じのイメージで入れていきます。こうするとね、ほら、全然違くない？なんか開き方が、開きがすごい良くなったような感じになります。そしたら、グリッターを使っていきます。デイジークのものになります。これね、結構派手かなって思いつつも、そんなにね、大きいホロがつかなければ派手じゃない。中心だけにして、こう、チュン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 としてあげる感じ。この程度。涙袋の中心部分ですね。そのあたりにも入れてあげると余計涙袋がぷっくりして見えます。目頭の方も、ちょっと目頭から若干離したぐらいのところに、こうやってちょんちょんと入れてあげるといいと思います。そしたらビューラーします。最近まつげ美容液でさ、まつげが結構伸びたからビューラーするの久々だけど楽しみなんだよね。結構ガンって上がってくれるかな。伸びてる、伸びてるかも。伸びてる感じするわ。エレガンス使っていきます。こうさささっとね、まつげを固めてってあげます。そしたらマスカラ下地が固まらないうちに毛のね、行き場をちゃんと教えてあげます。ピンセットで、お前はこっちだよっつって。やばい、もう40分じゃん。やばいよ。エテュセのアイエディションジェルライナー、これで粘膜を引いていきます。これはね、目をパツってやっても全然下につかないからマジいい。リップヒップのアイライナーですね。もうめっちゃこれね、ほんとね、私と同い年ぐらいの人、私30歳で今年31歳なんだけど、これ使ってみてほしい。なんか目尻の描きやすさが全然違う、マジで。目尻だけを引いた後に次、黒目上だけをちょっと線太くしてあげます。まつげの間埋めるぐらい。この黒目上だけを若干太くするだけで。目の開きがさらに良くなるんですよ。マスカラこちらですね。ミュードのブラック使っていきます。あ、すごーい。めっちゃ伸びてるまつげ。やばいかも。これもう、マツパデビューしてもいいかもしんない。そんなレベルで伸びてる。やばい。めっちゃ伸びた気がする。下マスカラも同じミュードでやっちゃいます。で、マスカラができたら、アイライナーに戻ります。目頭切開部分のところを若干引いてあげます。ほんの若干。そしたら次、キャンメイクのクリーミータッチライナーの04番。このバーガンディみたいな色を目頭の粘膜に若干入れます。こんなぐらい。はい。これやるだけでね、だいぶ目がね、こう引き締まりが良くなって、クッとする。やっぱ人間ってさ、なんとなくさ、ずっと目さ、こうやってやってるわけじゃないじゃん。このパチッてしてるわけじゃないからさ、ちゃんと目が開いてるなっていうか、眠そうじゃない目にするためにも、やっぱりこういう作業が必要かなっていう感じですかね。そしたらチークやっていきます。チーク、こちらキャンメイクのクリームチークマットタイプの02番。ここになんか重きを置いて塗ってしまうと子供っぽすぎる感じがするので、外側の方で内側の方をちょっとぼかし入れてあげるみたいな感じで入れていきます。で、ちょっと斜めに入れるぐらいな感じ。ちょっとだけリフトアップされる感覚あるんよね。なんかこうシュッてならん？なんか斜めに塗ると。で、鼻にも軽く塗りまして、顎にもシュッシュッとね、軽く塗りまして、そしたら、同じタイプのやつの、マットの01番ですね。これは赤です。ちょっとだけこう入れてあげるみたいなね。血色感を大事にしたいので、ちょっとだけ入れてあげます。そしたら、リップ塗っていくんですけど、さっきスクラブやったじゃないですか。スクラブで、ちょっと膜張っちゃってるんで、ティッシュオフします。うん、だいぶ荒れたの収まった。ロム&のジューシーラスティングティント。内側に M を描くような感じで入れていきます。まず上の方にね。で、下の方にはこう入れていく感じですかね。上の方にこうなんかオーバーでもう全然構わないんで、こんな感じで入れていきます。こんな不思議な塗り方をしてるんですけど、これ台湾のメイクのやり方ですね。これをこうチャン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 って下の方はね、ぼかしてなじませていきます。そう、これでグラデーションができますね。うん、下はグラデーションになりました。で、ここの上なんですけども、ティッシュオフします。ティッシュオフすると、こんな感じになります。そしたら、キャンディードールのケアグロス、101番になります。それで、唇塗ってあげますね。これは全体塗っちゃって大丈夫です。で、オーバーしたところにもしっかり塗ってあげる。すると、まあ、こんな感じになるわけです。うん。メイク終わった。ドライヤーしてくる。ちょっと待ってて。
はい、というわけで最初の状態に戻りました。イエーイ。本当はね、ヘアメイクに行かなきゃいけないんですよ、私。ちょっと皆さんにね、こんな雰囲気ですよっていうのをお伝えしようと思いまして、ちょっとまあこんな感じです。だいたい巻き下ろしなんでね、はい、巻き下ろしでちょっとやってみました、自分で。今日はこれシーンで買ったやつ、これでいいやって感じで、これでそのまま出勤したいと思います。ということで、私はすぐさま行かないといけないので終わりたいと思います。ということで、以上チルでした。バイバイ。ちょっとね、大きい声で喋れないんですけど、ヘアメイクしてもらってこんな感じ伝わるといいな。というわけで、今日も見てくださってありがとうございました。ガチ出勤してきます。行ってきます。